行くぞ。よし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 。ん？はい、アニエルベ。もう、うちは麻婆丼はやってないにゃ。失礼するな。チェック。もう。なんだっつーの？うちは辛いのえ。そうじゃなくて、え？祭りが始まる？共演の時。共演の時、カーニバルムーマ。10年に一度、さまざまな物語が重なり合う時、しがらみ、大人の事情、モラル、それらを超えて宴が始まる。出会うことのない彼らが相まみえる可能性という異次元、命の選択というにはあまりにも恐怖、ある意味恐怖。さあ、ひとときの宴を、共に楽しもう。で、どういう意味だにゃ。さあ、知らないにゃ。マスター、ビーム撃ってもらえるかにゃ。ごしくもりにゃ。おっかビームってユニセックスだにゃ。始まるよ。私出てくわ。あにゃ、私アネエルベから出てくわ。突然意味がわからないにゃ。どうしたんだにゃ。ここでやっていく自信がなくなったのよ。あにゃ、だってみんな同じ顔ばっかりじゃにゃい。指さすんじゃないわよ。どこへ行っても運命からは逃げられないにゃ。出てってやる。出てってやるから。で、これどう処理すればいいんだにゃ。始まるよ。先ほど高速道路で全身青ずくめのタイツ男がトレーラーの玉突き事故に巻き込まれ死亡しました。他の死傷者はない。恐ろしい事故もあったもんだな。でもテレビって面白いにゃ。私もテレビ大好き。あ、7時からの K1 録画し忘れちゃった。そもそもレコーダー持ってないだろ。始まるよ。勝って。断る。あれから一向に歪みが収まる気配がない。さて、そろそろ頭が混乱してきたんじゃないかにゃ。頭が沸騰しそうだわ。しっかりにゃん。ついてくるんだにゃ。すいません、まだ相手にゃ。お前の店じゃないだろ。なんだったんだにゃ。怖かったにゃ。ふっ、男だな。始まるよ。はあ、これじゃ今月も赤字だにゃ。値上げだな。コーヒー1万円でどうにゃ。ふぅ、テーブルチャージ料10万円にすればいい。おお、眠らない街新宿歌舞伎町価格だにゃん。やべえよ、何やってんだよ。ファンタズムーンが始まるだろう。おお、今日もよく働いた。お腹すいたにゃん。あれ、いい匂い。おお、まかない。気が利くな。このスープ、コクがある
のにキレがよく、しかもすっきりとした後味でえぐみもない。いやいや固めの麺と程よく絡み合い、絶妙のハーモニーを醸し出している。ほんのりと鼻孔の奥をくすぐるこの福いくたる香りと、口の中に広がる味はお互いを引き立て合いながらもしっかりと自己主張している。まさにラーメンのシャトーブリアン、いやロマネコンティ。このラーメンを作ったやつは誰だ。始まるよ。ん？何それ買ったの？そうハイビジョン？もう回ってんの？そう喋ってよ。つうかなんか喋れよ。イエーイ、ピースピース、みんな見てる。みんなって誰だよ。いやなんとなく。おっと、じゃあマネを通してくれないか。俺の出演料は高いぜ、なんてな。こうやって通り過ぎていく今を切り取るのね。じゃあいつものやつ行くぞ。せーの、始まるよ。あ、はいはい、アーネンエルベー。はぁ、宇宙に行くのもやってない。出前じゃない、宴の続き。あの避けた祭りまだ終わってにゃがったのか。まさに狂気の無限地獄。我々は神の見えざる手に捕らえられたままのようだ。あるいは歌方の夢、たとえ悪夢だとしても身を委ね楽しめばいい。それだけよ。楽しい悪夢に、地獄に乾杯。もう始まるよ。これもお願いにゃ。死は常に隣り合わせ、死神に見られたら最後だ。始まるよ。おお、なんと。はあ、そうですか。はいはい、あるふざけもそろそろ大概にしろとですよね。クレームみんな、最後の夜だにゃ。私は寂しくなんかないわ。だって新しい恋を探すから。強がりだな。女は強いものよ。共に過ごした共演の時、その終わりに乾杯。うわっ、始まるよ。うまっ。